やっぱもうモジュレーションしちゃうともう変態なサウンドにしかなんないですね。で前回は基本的な概要と各モジュールの解説をしたんですけど、今回は残りの機能の解説をしていこうと思います。で今回もこのパターン使っていきます。でまずビートリピート、でビートリピートはロール、リバース、ピッチ、ストレッチ、ストップ、この5つのパラメーターを最大16ステップでコントロール可能です。でドライウェットで減音とこのエフェクトのミックスの比率をコントロールします。でレイトでこのビートリピートの周期ですね。でフィルターで音の明るさをコントロールします。でアウトプットで全体の音量をコントロールします。でまずロールなんですけど、ロールはそのまんま4分の1とか10分の1のサウンドを連打します。でこれ1から4分の3、3分の2、2分の1、3分の1、4分の1、8分の1のロールの選択が可能です。でこのロールは真ん中クリックするとつなげることも可能です。でロールはディケイのパラメータをコントロールすることができます。値を上げると音が短くなります。でリバースは逆再生します。でピッチはマイナス12から0のピッチシフトします。でこれもディケイがコントロール可能です。でストレッチもマイナス12から0の設定が可能です。でストレッチはこのストレッチのタイプを選ぶことができます。でストップはストップします。でこれもつなげることができます。で右クリックでこの消すことができます。まあ、こんな感じでいい感じのグリッチが可能です。であと奇数のステップにすると不規則なこのステップのリピートが可能です。で前回もちょっと触れたんですけど、エフェクトは定番のリバーブ、ディレイ、コーラス、フランジャー、フェザー、ディストーション、ビットクラッシャーで、コンプレッサーとマルチバンドで、あとはフィルターとパラメトリックイコライザーを 2K と使うことが可能です。エフェクトの各パラメーターは下のマクロやモジュレーションで変調が可能です。
で、各エフェクト、プリセットが入ってます。やっぱもう、モジュレーションしちゃうと、もう、変態なサウンドにしかなんないですね。まあ、このビートリピートのレートが変調できないのが個人的にはちょっと残念ですね。でこれ各モジュール入れ替え可能です。でマクロとモジュレーションなんですけど、マクロは複数のパラメータを上の2つのつまみでコントロールすることができます。設定は簡単で、この右側のこの矢印のマークをコントロールしたいパラメータにドラッグするだけです。で、マクロコントロールなんで複数のパラメータをコントロールすることが可能です。で、前回もやったんですけど、このマクロやモジュレーションはこっちの各モジュールのパラメータも変調可能です。で、ランダムはこのレートで周期、でスケールでレベルですね。で、スムースでこの滑らかな変化になります。で、ファンクションは波形を自分で描いて、それで変調することが可能です。まあ、モーションエンベロップとほぼ一緒ですね。じゃあシーケンサーで、シーケンサーはその名の通り16ステップで延長することが可能です。で、これバイポーラーとユニポーラーの設定が可能です。で、シーケンサーはレイトと深さのスケールで、あと滑らかさのスムースで、あとスイングがあります。で、シーケンサーは普通の再生と逆再生、前後再生、あとランダムがあります。で、エンベロープフォロワーは入力信号によってモジュレーションがかかるっていう機能です。で、スケールで高さをコントロールします。で、インプットゲインでゲインの入力をコントロールします。で、あとはアタック、リリース、で、フレッシュルドですね。まあ、こんな感じで、めっちゃ複雑な変調が可能です。では、プリセットを鳴らしていきます。まず、アンビエンス。フェザーとかかかってる感じですね。
で、プリセットは各カテゴリーに分かれています。これサイドチェーンみたいなエフェクトもあります。ではグリッチ、この A と B っていうのは2つのエフェクトを設定してそれぞれ比べることができます。で、 A と B をそれぞれコピーすることが可能です。では今度ピアノのサウンドで鳴らしてみようと思います。本当にいろんな変化するエフェクターですね。本当にリズムだけじゃなくてピアノもそうですし、あのシンセパッドとか使っても面白そうですね。これ全然違うサウンドっすよね。
やっぱいわゆるスタッターサウンド的なのも得意なエフェクトですね。まあ、こんな感じで2回に分けてこのアートリアさんの EFX モーションズ使ってみたんですけど、まあ、本当にオシレーターのないモジュラーシンセっていう感じで、かなりディープなサウンド作りが可能です。まあアレンジとかリミックスでもすごい活躍しそうですし、新しいサウンドテクスチャー作ったりとか、かなり使い勝手広いと思います。ぜひ導入して使ってみてください。